逆に言うと、はい、鍛えてるぐらい全身全身今10日目の体は、はい、こんな感じです。おお、はい、はい、こんにちは。まったりやらさせていただきます。今日も静かな始まりで、静かな始まりで、まだ、おしゃべり関西人は入院中です、はい、そんなに重症だったんですね、はい、ここで見せたいですけど、はい、本当に見せれない数もなるんです。あ、そんなに、そんなにギリギリ人としての形が保ってる。あ、本当ですか。はい、まあボロボロですね。ボロボロですっていう話はやめといて。あ、そうですね。まあ、それは置いて。はい。島さん、大会終わって、はい、前回撮影させてもらった時は、4日後とかだったんですけど、あ、はいはい、今そこから大会から10日経って、はい、今島田さんはどんな感じなのか、あ、今どういう生活をしているのか、はい、ちょっとお伺いしたいなと思います。そうですね、まあ、生活は前回話した感じで、大会終わった時だけちょっと好きなものを食べて、で翌日から減量食に戻して、で先週あの時はまだ白米だったんですよね、炭水化物が白米と、でタンパク質は、卵、鶏むねと牛のもも肉を食べてたんですけど、で今週に入って、さつまいもをちょっと入れて、朝は白米なんですよね。で、お昼、さつまいもを食べて、で夜はタンパク質を野菜だけみたいな。おお、もうしっかり減量に、あ、そうそうですね、戻ってるってことですね。はい、でこれまでずっと白米で、昨年とその前もかな、ここ3年ぐらいはずっと白米でやってたんですけど、はい、ちょっとさつまいもを入れてみようかなっていうので、はい、で今週からさつまいも入れてる感じですね。なるほど、はい、でなんかイメージ的には大会がまああと6週間切ったので、はい、少しちょっと体を枯渇させて、あのエネルギーをこうギリギリまで落として、で最後大会に向けてもう一回こう上げていってみたいな感じのルーティンを組みたいので、今さつまいもで、はい、削ってるところですエネルギーをやっぱ削れるんですね、さつまいもだと。そうですね、やっぱ GI って血糖値が上がらないんで、上がりが緩やかなんで、でその状態でたくさん運動して、はい、で体に溜めてるエネルギーをもう毎日使い果たしていく、はい、なるほどなるほど、はい、もうベッド入ったら一瞬で寝る感じです。もうそうですね、もう一瞬ですね倒れ込む前に寝てるぐらい。もういや本当そうですね、はい、気絶してるぐらい、気絶してるぐらい、はい、気づいたら朝みたいなでただ筋肉痛だけが残ってる。そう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 、はい、いやまだもう枯渇して、またここから白米を復活させていくみたいな。そういうイメージ的な。ただその枯渇させてその時の体の状況にもよるんですけど、そうですね、まあ、イメージは白米にまた戻してこう元気を取り戻していくっていう感じですね、で今年のその 100% に持っていくっていう。そうです、はい、はい、なるほど。引き続きといえば引き続きやってるっていう感じですね。トレーニング的には、はい、今ここ力入れてる特になくて、まあでも全身、全身、はい。ここっていうのはあまりないですね。やっぱ全身。ちょっと待ってください。皆さん今どこ力入れてますって聞いたんですけど、まあ全身って書いてます。全身。すいません。聞く相手間違えました。全身全身。全身です、ね。ボディビルってやっぱりパンツがちっちゃいじゃないですか。小さいですね。だからほぼ出てるんですよね。筋肉は。なるほど。なので、はい、はい。出てるところを鍛える。あ、イコール全身。じゃあでも逆に言うと、以外もう全部鍛えてるってことですか。まあそうですね。まあ、逆に言うと、はい、鍛えてるぐらい。全身。全身。つまなく好きなく。好き。全部鍛わってるんですね。そうですね。なるほど。なんで。でもどうしてもまあ僕の勝手な意見ですけど、はい、こうサーフパンツ履いてると。はい、自分の性格だと見えないから、はい、ちょっとここはいいかなみたいな。あ、太ももを鍛える労力を、はい、まあ、ちょっと腕に回そうとか、でこう自分はそういう甘えが出ちゃうんですよね、はい、なのでこう全身鍛えるって決めておくと、はい、もう全身鍛えるしかないんでそうですね、なのでここすごい筋肉の筋ですね、はい、ここだけっていうのはこう決めないようにはしてますね。ですね、いただきました。ちょっともうそれインプットさせていただきます。はい、全身鍛えます。はい。ちょっと痩せたんですか？あ、いや体重は
変わってないですね、はい、でもなんか脂肪は少なくなってるかなって感じです、皮膚触る感じは。なるほどなるほど、はい、で前回が大会終わって4日後から、はい、さらに1週間経って、まあ、10日ぐらいですかね、今はい、でまあ今10日目の体はこんな感じです、はい、おあ、でも、もう、もうダメー。ここから先は、はい、秘密の部屋というところで、はい、はい、じゃあ今日はこの辺で、この辺で、はい、ありがとうございました。